ジェン君、今日は気持ちがいいね。暑くも寒くもなくていい感じだね。ジェン君、なんかお隣にこんなのあるよ。今日はおことじゃなくてチグラにしてみましたけど、どうですか？なんだ、あったかそうだからチグラなんだけど、あり？今のところ入りません。そのうちね。ここに入ったらかわいいね。うん、向こうの部屋の奥の角に置いとくとね、うん、ポンちゃんとかも入るんだけどね。そう、こっち持ってくるとなかなか入らないの。まあ入ったっていう経緯があるんだったらそのうち入るんじゃない。うん、じゃあお待ちしてまーす。ポンちゃんは上、ジャン君は水。ポンちゃん入る？入らない。向こうにあるときは全然入るのに。まあ他に楽しいものがいっぱいあればね。今ちょっと猫じゃらしで遊んだりしたんだよ。一緒に笑って、ポンちゃんいいね。かわいい。ペロペロしちゃうのね。いいね、ポンちゃん。ふいた。はい。もっと長くできるんだけど、ちょっと短くしてあるな。あ、まあ疲れやすいかな。短い、うん。この人が邪魔かな。ちょっとお茶と言っていただきましょう。ポンちゃんは爪が伸びてるね。あ、そうだね。ジャックは病院で切ってもらったからね。うん。うん。あ、はい、入りました。ただしポンちゃんは暗がりに入ると全く分かりません。あ、ちょっと分かったね。
ちゃんくんも入りました。面白いね。ジャン君とポンちゃん、ポンちゃんプレゼント届きました。はい、これは何でございましょうか。もう写真があるよ。ここなんか魚の形してるね。うん、お魚爪研ぎ板板、どちらでしょうか。ボロボロにしたやつをって書いてあるね。チュラルシリーズ、にゃ、にゃ、これ分かんな。ニャチュラルシリーズ。ニャチュラルのがね。箱だった。はい、ということで、これでした。お魚の形だよ。これは白木のお魚の板ですね。うん、これに、ここは朝縄だな。朝縄？朝縄を、まあ、絨毯のように編んだやつ。うんうん、っていうとこですね。これはそっか、これもう替えは効かないけど、うん、ボロボロになったりしないってことだよね。 あんまりなりにくいってことか、うん、毛は出るけど、うんうん、ずっと使えるとよほどじゃない限りね、うんうん、ということでどうもありがとうございます。ちょうどちぐらと似合う感じになりました。これチグラに入るときにこれ置いとけばよかったね。あれちょっとまたピントが合わない。はい、もといということで、ポンちゃん、あ、寝ちゃった。眠くなっちゃったね。後で使って ね、 ね。なんかちょっとついてるよ、そこに。丸いの、うん、おもちゃかな。いや、これはぶら下げるんだね。その丸いのは何？これはこの、なんていうのかな、結び目がずれないようになってる感じかな。まあ、あのおしゃれというとこではあるね。そうだね、かわいいね。はい、どうもありがとうございました。あ、ポンちゃん来た。ポンちゃん、使ってね。はい、早速。早い、ジャン君早いね。ジャン君、朝の方が好きだからね。そうなの。あ、でもダンボールも好きか。ダンボール大好きだよ。はい、ジャン君よかったね。あ、ということで、ポンちゃんも私もジャン君ちょっとどいてあげて。ポンちゃんもやってみるって。おお、ポンちゃんも、おお、いいねいいねいいね、よかったね。どうですか、飛び心地いいですか。いいねいいね。あ、ちょうど爪が剥がれたんだ。ポンちゃんちょうどよかったね。かかりも良さそうだね。うん、そうだね、朝縄よりもちょっと引っかかりやすそうになってるね、うん、少しワイルドな感じだね、うん、いいね、ポンちゃん。